さあ今回はローグレイクタワーデフェンスのエンバーワードにね、新キャラが追加されるアップデートが来たので早速やっていこうかなと。でこの魔術師ターナはね、タワーの扱いが苦手でも魔術の力でリミッター解除と、説明によるとね、リラックスして遊べるようなかなり強力なキャラクターみたいですね。まずは使っていこうと思いますが、ちなみになんかエンドレスモードか名前増えてて、コメントでも教えてもらったんですけど、忘れてましたね。そういえばっていう。これもなんかパッチでちょっと変わったみたいですけど、ちょっと難しくなったのかな。まあ、いずれやってみよう。まあ、とりあえず新キャラ試しに行きたいんでね。どうしようかな。今までいいか。ヒロイックでもいいですけど。いつもね、こっち戻りがちなんですけど、そうします。あ、じゃあヒロイックにしようか。その分。ここね、行きます。で、新しいターンも3つ追加されてて、結構ね、使いどころが難しいっぽいですね。ただ使えれば強力みたいに書いてあったんで、まあ大体そうだと思いますけど。あ、黒のか。これ難しいキャラだね。前のやつだね。ターナで、まず魔術師見習い。タワーの設置コストが 75% 増加するが、各ラウンド開始時にランダムな強化カードが2枚と。75% も増えんの。これ強いんか、本当に。エンチャンター。タワーに使用した強化カードの効果が、永久持続。なるほど。永久っていうのは、その戦いの中だよね。こうずっと積み重なったら死ぬほど強くなるけど、永久ってなんか、これローグライクゲームだとまたいでいくイメージあるんですけど。まあまあまあ。で、オーバーチャージが、マナリトラクション。また新しいものかな。で、もう、炎どうしよっかな。まあ普通のでいいか。あ、でも、腐敗でもどうだろうね。難しくするか。ちょっとじゃあ、行ってみます。ターナ。タワーをどうするんだろうね。そんなに置かないのかな。あんま置かずに強化するみたいなことですかね。さあ、最初のタワーですが、まあ、どれでも電気か。で、コストが高くなって、カードの強化が永続でつくわけなので、ドローンとか何がいいんだろうな。カードダメージアップとか、なんかアーケインバーストみたいな、コインハンターとか、お金集めるとか、あの辺が永続で残るわけだよね。で、カード多分結構増えてるはずですね。それで言うと。どうしよっかな。これちょっとトリッキーすぎない？こっちかな、まあ、万能かな。電気もいいしね。で、何がいいかな。あ、火属性いいかもね。まあ今、雷ですけど、火属性タワーによるクリティカルヒットの発生確率が上がって、やけどですね。高いんじゃないかな、フレームタワーだと。まあこれかな。でもこの先ちょっとあのブロック置きづらいんですよね。まあいいか。今回はタワーの強化ができるわけなんで、また別のね、配置なんかどうでもいいんですよ。ほうほうほう。こう入ってきて、どう通すかだね、これルートね。右からこう行きたいね。まだここ塞がないと。で、ここも塞がないと。よし。で、まあこんなもんでしょう。あとこっち側ね。まあ、真っ直ぐはないからこういう形になるかな、配置は。で、これがずっと残るんでしょ。タワー攻撃する際、ダメージ量の 50% 分の毒。2。おい、ゴミみたいなダメージが。攻撃速度が重要かな、こうなると。エネルギー量の抵抗速度が最大で3倍。まあ、これが一番速くなるか。最大だと。で、タワー攻撃する際に範囲内のモンスター全員をスロー。範囲内っていうのは、ドローンの、ドローンじゃないね。ドローンを置こうとしますけど。範囲 3.55。ああ、この範囲で行けばいいのかな。
フレーム高えな。ちょっと待ってね。80しかないんですよ。フレームとドローンとか、まあフレーム置いたらもうフレームは置けないね、とりあえず。ね。まあ、でドローンじゃない。手堅く。この辺かな。後半のこと考えると。ドローン氷、レーザータワーに、毒？ごめん、あ、ちょっと炎使えてないですけど。まあ、行ってみましょうか。これ、あ、でも、これ1個だけかな、この感じね。ちょっと、試してみるか。あ、凍ってます。この強すぎんじゃないの？あ、範囲アップ、あ、そうか、そういうのも、あ、攻撃アップとかあるもんね。あんまりこの辺意識しなかったけど、使い捨てだったんで、今までは。範囲とかめっちゃでかくない？炎で。炎で範囲いっちゃおうよ。高いけど。これどこ置こうかな。まあ、まだ後ででいいか。スタートでいいんじゃない？スタートでも。範囲とか今までこう、ブロックの強化でしたけど、100% 上げて、さらに 100% 上げることもできるわけでしょ？これはやばいよ。お、5秒に1回タワーの攻撃は敵を一部間スタン。で、そういえば、マナリトラクションね。本来ここ攻撃スピード上がるやつがついてるはずなんですけど、それが変わってて、強化カードの効果付与されてるタワーに使用して、こう、あ、それを回収できると。あ、一旦預けるわけだよ、ここに。だ今、毒、ちょっとしょうもないなと。ごめん、ちょっと毒しょうもないんで、でターンのダメージ上げて攻撃速度はこれ違くないかな。じゃあ、これでこうやってみましょうと。やっぱほら上書きされましたね。はいはいはい、なるほど。これちょっと炎に入れようかなと思ってたんですけど、ちょっと、お前、信じられなかった。そんなこと信じられなかったですね。これさ、こう。こうよ。ここにファイヤー入れて、早くして、早くしたやつをさらに、その遅くするけどダメージ上げてみたいな。いいんじゃないのこれ。早くなってダメージ上がって、クリティカルも、リリック上がってて。で、1個だけつくんで、回収しても OK だよと。ドローン置いとこうかな、とりあえず。この辺かな。もう1個下だな。まあ、いいか。あ、スタンでもいいかもね。5秒に1回なんで、まあ、どれでもいいわけですよ。一旦預けとくわ。これ例えば範囲さ広げたらさ、検知可能。まあこれの範囲だから関係ないかな。でこいつすげえ遠くから撃って、すげえ燃やして、火力も高いのよ。炎をばらまき。え、この範囲遅くなるのかな。あ、じゃあ、こっち。2個つけれたら最高ですけどね。あ、ダークグリップ。引き寄せるはね、難しいかな。お、ダメージアップ。で、あ、そう、アーケン、アーケン。敵倒すとアーケンダメージ、全体に4ダメージ。エナジーはタワー攻撃速度 200% 上がるが、10% ずつ下がっていくよと。まあ、なるほどね。これ多分ね、元に戻るんだね、最悪で。まあ、今のうちのやつにはいらなくないですか？捨てます。攻撃上げといて攻撃上げることできるんでしょ？ちょっとそんなことしちゃっていいんですか？皆さん。ちょっと待って、一旦外してくれ。キャンセルだ。あ、来て、よし、OK。じゃあ、動きます。確認が過ぎました。8ダメージ。2が4になって8になったわけでしょ？いや、これ1マスタワー大革命来たんじゃないの？ドローンフロスト。うわ、これ面白いね。これ全然違うわ。大革命じゃない。10ダメージ。ここ怖い。凍らして。氷でかいね、地味にね。全員をスローにする。
で、ここからさらにゲット。キルショット。3秒に1回ターンの攻撃を受けた敵の残り HP が20万だった場合、即死するボスには効かないがと。いいだろう。お金ちょうだい。お金をください、お金を。置けないんです、なかなかいっぱいね。スピードアップ。おお、エナジーインジェクション。ちょっとね、遅い武器。スナイパーとかだといいと思うんですよ。そんなにもともと撃たないから。元に戻るでしょ、最悪は。その辺ならいいと思うんですけど、元が速いやつだとあんまり、すぐ撃てちゃうからすぐ戻っちゃうね。ピュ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 ンで戻っちゃうんで、残念ながら、クビです。これは、どうやって置けばいいんだ？こうか。まあ、ルートなんてもう飾りですよ、正直。どうでもいいっすよね。毒、5、あ、5毒ダメージ確定。あ、あれ？さっきのと違うか。さっきの半分ダメージだもんね。これ5毒ダメージ確定だ。で、小さな範囲内の敵っていうのは、射程ではないってことですかね。じゃあドローンかな。でキルショットは HP が減ってればいいんだもんね。つまり炎とかその辺がいいのかな。でこれターンの攻撃した対象に火傷は確実に与える。火傷がもともと攻撃についてるやつよりかはなんか違うのにいった方がいいわけだよね。でターン攻撃したら一発の追加ミサイル発射して6ダメージ。最大リターレザータワーなんだよな。マグマドローンかな。うざさでいこうか。で炎、炎に即死。ちょっと後半だね。キルショットファイヤー、やば。いやいいね、これ。いろんな役割が、強化も合わせればもう最高よこれ。攻撃速度ファイヤーよ。毒はどうなってる、これ。除毒しますか。てか敵やば。いや基準が分かんないね。普通に攻撃した相手っぽくない？スピーダー。いやもっといっていいねこれね。いや毒は普通に攻撃した相手っぽいですね。これはパウルショットか。両方これ範囲いっとこうかな。焼き殺す。ここって何も置けないね。まあ形的に無理か。これが限界か。うちの妨害の。あんまり期待できないね。氷ですね。こっちとか。で、スタン。まあ、スタンどこでもいいっすよね。よし。ちょっとかぶり気味でありますけど。あげたしな。こっちはね、こういうちょっと毒びしゃがけです。いけるんかこれ。ここ確定。あ、 20% までいってないですかね。上げてるもんね、もうね。でこれ射程上がってるから持ってあげて、後ろ遠くからね、ビュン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 。あ、でこの辺とか使ってなかった、この強化あります。いいのがいいけどもよ、どこにつけようかね。
フレーム。誰がいいんだろうな。炎とかのが当たんのかな、結果的にやっぱり。結果的にやっぱり当たるやつがいいよね。ダメージ出してもね、あんまりわかんないというか。1個あたりみたいね。1個、まあ、それかなんか、タワー炎1、タワー炎2みたいな、とこで見せてくんないと、まあわかんないかな。フレームタってこんなでかいんだね。なんかでかいな。ここでいいか。確実なファイヤータワーが高いです。高いです、高いです。毒回収はまあタワー的にね、そもそももう3種類しか置けてないから、その時に決まってるんで回収する意味があんまないかな。まあ、氷を敷いてるのは前持っていくとかその辺ですよね。さあいけるでしょうか。増やすことはできますね。まあいらなそう。ボスってこいつボスじゃないよね。まあ死ぬんかな、それこそ。ちょっと硬かったね。オッケー、わいいね。ここから強化タイル手に入るから、おー、それでスピードレンジ上げてさらにドゥンよ。超遠くから何する。まあいいや、入れよう。いや雷の方があるかなって思ったんですけど、いい。あ、地雷ね。大サイコロ。いや地雷はそこじゃないんじゃないかな。カードした時にコインが手に入る。これ新しいやつだね。ランダムでさ150%になって75%いったら死ぬほど高いよね。それは無理かな。まあ、クリティカル確定とかかな。振り直そう。ボムタワー。これ新しいやつで使いましょうか。あ、炎、あ、いいね、炎いいね。短時間後に爆発する爆弾を飛ばす。爆発すると、勝敗にダメージ与え、十字型に拡散すると。これどんな感じで飛ばすんだろう。地雷みたいな感じで空いてるところに飛ばしてくれるのかな。わかんないですね。コインにしよっかな。ニューフェイス。あ、どう、どんな捨ててる？結構捨ててるかな。まあ、1から10だもんね。いや、見れただけで。いいんじゃないかなと。さあ、こうやって強化が1個だけだね。どれか更新しましたけど。つけれるよと。でかいのもさ、100% 分入んのかな。大きいのって、例えばタイルの効果が4分の1入るみたいな感じだよね。大きさに対してで入るんで。同じ強化の入り方するなら、でかい板は死ぬほど強いですけど、大丈夫ですか。バランスの方は。そういう点で強いのかな。あのブロックいらねえ。ブロック捨てたいよね。あ、でもそういうの売ればいいのか、別に。売ってお金のやつでも、売る前提のお作りみたいな。お作りみたいなね。まあ、どうしようもないな。こうかな。いや、こっち、まあ、あとあとでいいかな。こっちはどっちかっていうのか埋めときたいですね。よし。で、まず強化タイル。で、これ33の十字型です、ちなみに。33の十字型置けないですね、ちなみに。まあ、そもそも置けないですね、ちなみに。無理無理無理。お、エキストラファイアボール、こんないいんですか？攻撃時に炎が出てしまうんだよなと。どれかな。シンプルに言ったら、でも、ドローンの強化が一番早いんじゃないの？違うんかな。ここにレーザータワーでいいんじゃない？
で、下の強化でやってさ、ファイアボール。あ、ハイアップでもいいかな。ちょっと待って、どうしようかな。いや、ハイアップあるから、ファイアボールでいいのか。えぐ、うぃー。で、これね、範囲も上がりますけど、溜まる速度で倍増で一気にもうドドドドドンと。ドドンがドンですよ。はい、あ、これはちょっとどうしよっかな。まあ、今1マスのしかないから、ここに十字を置こうとする無理っすよね。ちなみに。まあ、また出ますから、これ自体は。いいんですけど。何にしよっかな。こうかな。これ信じてます。さあ、これもう画面がすごいですよ。バババババってなるわけですよ。これあるの強いな。いやー、そうかい。もう炎打ってるみたいになってるけど。じゃあ、あれも打ってますから。ファイアボールタイムになってるね。羽根かはいらない。この場所作っとかないとな。この辺でいいかもね。もともとあるから。まっすぐ、3マス行けば。これ端なんだよ。お、ダメージ来てます。アーマーブレイカー3秒に1回ターンの攻撃した対象が次の3秒の間追加ダメージ。いいですね。ちょっとこれ楽しすぎないですか。大丈夫ですか。どうしようどうしよっかな。あんまり考えてないんですけど、こうかな。炎こことか刺さりますよね。こうダメージアップ。金がね、ちょっと待って、114溜まるかな。後半かな。アーマーブレイカーは、まあ一番早い武器で、おお、ナイスナイス。適当に撃ちまくればいい。はい、うわ。やりすぎですよ、ちょっと。どうすんの、これ。タワー足んないじゃないの。意味不明なことしてるこれ。ダダダダダダダ。あれもこれついてんのかな。非属性タワーじゃないよね。でもね、非属性攻撃だって。非属性、あ、でもこっちだとね、ちょっと範囲がな、範囲のとこに行ったのが大きいわけだ。コインハンター、これ倒さないといけないよね。難しいことしてきますね。下から回すか。これちょっとタワー置けるようにして、うん、ちょうど置けないですけど。ちょうど置けない形良くないな。こうしといて、調整がなあんまできないんだよな。あ、こうか。こうかな。で、まあ引いてもいいです。いや、96ちょっと残しつつ行きたいね。コインハンターを誰がどう倒すかね。それ、ダメージが全部低いからね、難しいんですよね。ドローンなのかな。ドローンで、コインハンターつけて、これで弱い敵を狙いますね。一番低い。殺す。ダメージのところにつくのが一番。あ、でもここ。ここまで来るかな。そもそもね、来るのかなと。いやー、これ1枚引いて、なんか適当に範囲とかつけちゃう？炎とかに。高いんだよな。次いけるかな。うん、ちょ、いや、つけちゃおう。まあ、余るっしょ。多分、わかん。増えると思う。ボムね、でもここ置いてもさ、ちょっと難しい気がしてて、こっちの方がいいかもしれない。十字型、あ、でも十字型か。十字型の道って言うと大体合流だよね。こことか。まあ、いけてます。いや。どういったら十字型っていうとこ行かせんのかなっていうとこで。うわ、アッキンストもいいね。こう、ちょっと、困ってます。
どう置いたらいい、これは。こう、その範囲はやれないってこと？ああ。だとしても、これならいいのかな？こうした方が入る。いや。ああ、でもどうだろうな。こっちの方が、より奥側に入りますかね。こっちだと、まだ右下とか入るか。まあちょっと置いてみよう。わかんないんで。ダメージプラス15。爆発までの時間が2秒間増加するが、十字型の爆発サインが16タイルに増加する。毒。炎じゃなくなっちゃうと。範囲広がるのか。まあ、とりあえずまっすぐのとこでも十字型が I 字型になるだけなんで、I 字型にしていこうかなと。もう範囲アップすればだっていけるくない？タガモンスター倒したら全員に発見。倒しただけ来ましたね。正直これって俺、ダメージ30。30が60。やばい。やばすぎるこのゲーム。ドローンここがいいよな。ここからのコインハンターが一番いいんですよね。分かってるんですけども、次のターンかな、ここでいいか。まあ一応受けなくはないんで、ちょっと強化もしたいなと思いつつ、まあそれは次のラウンドのお金で乗るかなと思うんで、何をこう、アーケインストームかな、ファイアボールかな、さらに。ちょっと次かな、多分、でかい、これまた来ると思うんですけど。まあ、とりあえずこれの範囲でいいかな。濁しみたいな。ちょっと遠目にしてね、あの、消費者、避けれんかなっていうところで。さあ、あー、まあそういう感じだね。ボンバーマンみたいなことでしょ。本当に十字型だね。道をまっすぐにしないといけないね、これやろうとすると。こういうとことかだと置かれたら逆に困っちゃうから。あ、そういうとことかいいね。こことかね。あー、でもまあうまくやってくれればね。範囲広げる必要はないですね。こっちが何もないから置かれても逆にやりづらいというか。すごいスピードだ。オッケー。いや、悪くはないね。もうちょっと道を、本当に十字型の道がいいかなって思ったんですけど、多分その十字型の道のど真ん中に置いてくんないと意味がないと思うんで、こういうところに1マスとかのブロックを置いて調整するのが一番いいわけだね。これどうしよっかな。これが使える場所がないっすよね。ここ、あ、でも2つ回収できないしな。適当に作りね。ここでもいいかな。最後の防衛強化。あ、ちなみにちょっと回収してさ、これが無理？なんか入ってるか。これ売るだけじゃなくて回収も、多分売るだけだと多分消えちゃうんだよね。コインハンターな。パトロールドローン行くか。あ、違うか。レーザータワーでいいかな。レーザータワー雑魚狙いで、コインハンター。スピードアップ。わ、スピードアップ型も見たいね。君、回収した、でも回収した方がいいかな。回収&売却。まあここは、ね、メインルート入りますから全体的にいいよね。でスピードアップでいいでしょう。ハイボールとかでもないですし。アーマーブレイクね、どこだろうね。じゃあレーザータワーでランダムってなかったっけ。どうしよう。一番近い敵かな。一番近い敵にやってもらってアーマーブレイク。で、90余ってますので、
どうしましょうかね。あ、これクリティカルとか行った方がいいよね。あれ、あ、これ、あ、これも行った方がいいか。上げてなかった。もったいのうですよ。でもこいつコインハンターしてもらって、これは逆に範囲とか上げてコインハンターしてもらって、よし、コインハンターしてもらってね。最高じゃん、このスピード型。しかもこう進行状況上にぶね、置けばね、まっすぐのそこは全部入りますから。あと強化考えたら上速しよう、速しよう。いけるかな、大丈夫これ。うわ、止めちゃうね。2秒、16タイルか。ちょっと人だった。16タイルね。ホラーマスク、あ、敵が遅くなるか。あ、毒毒、わー、いいじゃない。あんま遠くから撃てるやつがないな。まあどうしよう、キルショットいらないか。でもダメージ上げたらこっちだよね。70、あ、でもそうか、そこは判定さえベース、30が60になってそこに乗っかるだけか。45になって90にならないか。先投げてれば分かんないですけど、どうしようかな。もう適当に動きます、これ。ちょっと一旦手札を消化させてもらって、なんならまっすぐにしておきたいね。ここ、こういうとこね。まあ起きるか分かんないですけど、まっすぐの道を作り出す。で今ダメージいったんで、超まっすぐだと16でブワーって一気にいけると思うんで、まっすぐほどいいわけだね。うん、毒か。フレーム範囲アップ、毒引く。まっすぐ、まっすぐ、まっすぐ。範囲アップレーザータワーかな。ここから撃つとかどう。よし。で、アーケインストームかな。タガモンスター倒した際。でも、この辺で行きたいからね。結局そんな、使えんと思うんで。ここに毒かな。こいつダメージじゃなくてさ、ファイボールでいいんじゃないの。ファイボールっしょ。あげたね。届かないか。もう一個先だったか。まあすごいっちゃすごいけどね。なるほどね。ドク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 。爆弾確かにこれうまく使えたら強い感じだね。ルート自体がそもそも適合しないといけない。まっすぐで逆にこう2秒だといなくなっちゃってますね。進行状況トップで後ろのやつに当たるような感じだよね。ピュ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 ン、ウィー、いや面白いですねこれ。役割が同じタワーでも違う役割、毒をつける、ファイアボールするとか、爆発か。面白いですけど、ダメージ、あ、ゴールド、金もいいですね。倒す狙えますからね。まあライトニングダメージ、いや、お金多分聞いてたかな。結構お金持ってましたね。デシメート、デシメートとか面白そうですけどね。ちょっと面白くないですか。
非属性ターンの攻撃速度 20% 低下するが、ここへか。攻撃状態のモンスターの受けるアーキーダメージが増える。撃破中のモンスターが倒されると炎上し、あ、これがまあ一番言いますかね。まあ炎上するんでね。デシメイトでいいかな。同じ形か。起きづらい形か。まだ新ターンあるんで、進めよう。スナイパーもいいですけどね。スナイパーいいな。まだ進めよう。あ、来た。スクラップタンクタワー。これ新しいやつですね。リサイクル部品でできた戦車。上部の粉砕機に 1×1 ターンを置き、粉砕すると、そのターンのコストと属性に応じた強化を得ると。わかんない。ちょっと。やってみないと。やってみないぞのやつが来ましたね。やけどはさすがにいるんで、これだね。ちょっと、雷が多いのに合わないんですけど。あんまり。まあ、これ、炎ですから。さあ、トリッキーなタワーが多いですね。なんか最近のね、新タワーってそのまま強かったんですけど、もう置いてドン、はい、強いみたいな。そうではないね。ちゃんと使いこなさないといけないみたいなとこで。よし。これかな。いやー、いくらだったちなみに。あ、安いね。3×3 でけえ。範囲が5から10か。攻撃速度は秒 0.33 で、本来は25らしいと。ああ。いや、これここめっちゃ強化されるんで、そこをさらにやるわけでしょ。もう勝ったじゃんね。いつもこう回すよね。まあ、最初のやつもあるか。あ、いけますよ。もうね、最終をバーン。まあここで一番最初に全体が戦うのはここだよね。5マスってどう消える？例えばここで、例えばですよ、こうしてここ塞いで、いや無理か、無理です。いけないね。いや、どう置くの忘れ、もう入った時に使うイメージ。まあここでもありますから、言うてね、こことか、射程、まあ射程ならこうですかね、使うとすると。こんな感じかな。これはいらないか。今とかあんま関係ない。でもね、使い道がなくて、タワー、ね、200%これ使ってもいいか、ボムタワー。どんどん下がっていくとしても、前線のやつがこれでやっちゃってもいいかもね。ダメージ、あ、100% アップも強いと思うんですけど。これ最初にしては使いづらそうですね。それで3倍でしょ。ここでしょ、つまり。で、1、2、3、そうか。ただの3マスのやつが欲しいな。こうとかでやる置き方。よくないの分かってますけど。まあ、まだ中フレンでいいか。引いたやつがあるかもしれないから。シンプルこうだ。まっすぐバックダンドンとか。で、ここね、何にするかだよね。なんか、レーザーとは一番いいんじゃないって思っちゃってますけど。か、これ 3×3 でかすぎだよね。どこ置くんよ。この辺かな。あとで頑張って置いてみるわ、じゃあ。よし。ここかな。しまった、強化できない。頼んだぞー。お祈りです、お祈り。いったれい。違うかもしれない。 1.1 秒か。こっちだ。修理はどっちも使おうと思わないから。 OK。 電気は混乱だっけ、あるから、あっちの方がまあ合いますよね。まあここ俺とりあえずいらないから、まあこっちの方がいいかな。アーケインとファイヤー、やけど2秒間やけど、やけどって最大 HP の 1% 分でしょ。で、最大100ダメージかか、確定6ダメージ。これ置いてみたいけど、ちょっとまず場所ね、
ここもここにするここにしちゃおうかな。もう道は作んねえ。これもう何もできない辺結構あるんだよな。ここの方がまだやっぱマシだよね。まあ塞いでやるとかにした方がいいか。回収を作っとこう。ここを、ああもうできますね。まあそもそも通らないし、これならまあまだありかな。でここに何ぶち込めばいいの。ごめん、大げないわもうないないない、何も何も持ってないの今うちは。置くこともできない、こうなると。どうしよっかな。あれ変えとく、なんか他にしとく。やけどか、まあ、これにはあんまいらないかなって思うんで、まあ、やけどにしとこうかな。危なくね、こんなこのよくわかんないこれね。範囲プラス2、ターゲティングシステムが強化され、攻撃可能な最短距離の制限が、あ、なくせたんだね。フェティカ 20%、 粉砕システム強化され、ターンの粉砕時ランダムな強化カード色。ちょっと金があればな。あ、でも強い強い強い。タンクタワーなんでね、動くわけじゃないですけど、戦車のように砲台があるのかな。きついきつい、ちょっとまだきついわ。アーキンブラスト、クリティカル、ダークグリップ、スタン、スタン。アーキンはないもん、こっちかな。スタン、あーでもプロテクトルーンいいな。ちょっとしたらお金に浮かまれるんで、つまり勘弁してもらって強化して捨てるか悩んでます。工場悩ませないでください。うん、こっちがちょっと嫌がらせしとくか。入れてみますか。ちょっと入れたものによって、属性に応じた強化いるわけなんで、まあ、雷にしておこうかなと。ないんですけど。炎にしよう。高いんだよな、52。1×1 ターゲットなんだ。まあ、1個なのかな、そもそも。で、上欲しいから、いいや、別に入れちゃいます。あ、でも乗せる感じなんだよね。で、これが乗るってこと？どうなの？いや。攻撃速度 26% アップ。あ、そういう感じになるんだ。おー、まだ消せないわあれを消してどうにかしようなんてことできないっす。プロテクトルーンをですね、まあ、この辺正直まだ、あ、ここでいいか。こうだな、じゃあ。何がいい？炎か。これ、どれが強いんだ、一番。炎なのか。炎に何がついたら強いんだ？わからないな。コインハンター行こうか、とりあえず。あ、これコインハンターでいいんじゃないの？コインハンター。最終だしね。もう一回食わしてみる。ちょっと雷は攻撃速度っぽいよね、今の感じ。ちょっと属性に応じたで、タワーのコストと属性だから、属性が雷がスピードでコストが26か26%ってことじゃない。お前何がいいんだろうな。ちょっと今君に合うやつがないんだ、すまんね。どこ行った、なんかつけたいな。攻撃、まあでも攻撃がシンプルに倍とか、攻撃範囲速度を倍とか、そういうとこだよね。お金ちょっと違った。遅くするやつだ、これ欲しいな。あとで使って。これは Y2 大丈夫こんなんで大丈夫か。撃て撃て撃て、燃やせ燃やせ。金属、金属、ここから分裂しますから。
あ、パワフルショット、これ欲しいな。これはいらないか。これいらない。キルショット、お、はーい、や、はーいかはーいか、なるほどね。強化カード、強化カードが欲しいっていうわけじゃないですか別に。これ置くなら内側では、多分ここを司令本部にして倒すみたいな。どこにも何も置けないなあ、こことか、ここから中支援するみたいなこと。早まれば強いですけど、そうじゃないときそうでもないよね。他の方が絶対的に強そうだよね。中でもこっち逆側なんだよね、ちなみに。一応右、あ、でもまあ左、左から回せばいいか。だとしたら燃やす？クリティカルか。それは強いんかなっていうね。ダメージとか基本ここだもんな。やっぱここ置いていいんじゃないかな。ここはこれでデメリット消せるもんね。ちょっと位置が悪すぎる気がするけど、ここで制限なしにしてみよう。ほらいいんじゃない。パワー攻撃際の一発追加、ホラーマス、あそこでね、3体いる以内。この辺にしようかな。ここから3だと、だいぶ密集だよね、多分ね。ホラーマスク。まあ、ここ、あ、いいね、いいね。だいぶだいぶいいと思う。キルショットを、まあ、この、無敵ファイヤーにつけるか。で、炎をちょっと入れてみますか。はい。あ、ダメージだね。でも26、あ、同じじゃない？ちょ、これもう一回入れてみる。同じだね。ん？変わってるってか。あ、でも41。あ、変わっているか。何もつけてないもんね。そして何もつけてない。まあ、一旦クリティカルでいいか。上書きできるんで。そう、これ何するじゃん。もう、範囲する？それはもったいないかな。ここまだなんか、こうか、顕著上回ってますけどいいんですかそれで。攻撃50、30、0.50、0.30、0.33、どんどん強化できる。どんどんぶち込んでいくか、ここに。じゃあほら67、はいはいはい。元のコストとかでもないのかな、同じなんだよね。あ、まあ、いたか。これいいかな、別に。クリティカルも高いしね。ここ、炎を置くか。いや、強い。これ強くない？指数、え、これエンドレスモードとかやったら強いんじゃない？相当。指数関数的に強くなっていくけど。こう行ってここ塞いで、かといってここ塞いで、上だね。スタンか。ここからスタンか。ここ飲ましゃいいこいつにね。ういえ、ぐるぐるぐる。おい、行ったり行ったり。0.59、まあもともと遅いから 26% じゃほぼ変わん、まあほぼそんな変わんないってところだね、問題としては。ここ実はこいつコインハンターなんじゃない？コインハンター説じゃない？
ばしとけ伸ばしとけ、こんなんね、おら26プラス金金金金でいいわ。強っ、スクラップタンクターは強い。でかいけど安いもんねこれ。だってなければ25なんでしょ、この異常な値段が。このキャラじゃないかもね。このキャラ全体的に高いからさ、商人とかでやっても安い時に入れまくってみたいな、そういうことか。これコインハンターありじゃない、ちょコインハンターでいいんじゃないっていうか、このゲームってコインハンター芸人。まあお前コインハンターにするか、一掃できると思うんでね。頑張って安いの入れまくったろうかなこいつに。キルショット。おっ、ターコイスさえ、あ、ダメージで50。え、でもこれさ119の半分とかえげつなくない。わあ、それもいいな。無限上昇毒。ここコインハンターでしょ。コインハンターの場合は攻撃速度の方が重要だよね。飲み込んで飲み込んで、さあさあどんどんいっちゃって、兄さんどんどんいっちゃったと。飲んで飲んで飲み干して、ご機嫌だね。 0.84 0.59、いいね。これどうしようかな、ここでいいか。超前、いやどこでもいいし、どうでもいいもんね。これ右が塞がないといけないんだよな。そうくるか、ちょっと待って、もう一回塞いじゃった。塞いではなくないですか、あれ塞い塞いでる？こういけないの？置けないっすね。ん？こっち側ってね、いけないの？なんかいけないらしいんですけど。あっぽいっすね。あれ？どこで塞がれてるこれ今？ん？ここあるんじゃないのかな？じゃあこっち側でやんないといけないのか。ダメージでもないしな。うわ、まあいいか。別に。これ捨てとこうか。キルショットね、あった方が便利ですけどね。まあ撃てなくはないか。よし、ちなみにじゃあこれ入れてみる。 26% ですけど、こっちの方が高いよ。ああ、その、ダメージだけは低くない？半分なのか、ダメージは。強いから。そういうことか。あれ、いけんの？あ、いけそうね。最終キル軍団、キル警察、強い。飲み込んですごいな。これ死ぬほど稼いでそう、こいつ 1.4 10、ダメージ171。極めし物上げていくべきです、さらにね。もっともっと。これどうしようかな、焼いとくか。あ、間違えた。もうこっち側でもいいかな、こうしよう。
まあ稼げるから始めちゃうとこれ逆に置けないんですよね。置けないというか強化できないんで無理かいいか別に。よし、やべえ、速度パーセントでこっちがダメージだね。223、これ強すぎんじゃない、ちょっと大丈夫。 1.7 秒、 1.7、 もうこのタワーに迫ってきてます。このスタートレバーもね上回ってるくらいの。わあ、ちょっとスタン捨てて強っ強い、この攻撃やばいって。ちょっとおかしいおかしい、強い敵にすんげえ火力と毒。やーば、ちょ次来るまで投げたろ。速度もいったね。530強すぎる。これがコインハンターでいいもんね。うわ強い、威力がえげつないえげつない、あっちゃいけないこんなダメージ。おお、いらない、撃ってしまえこんなやつは、邪魔よ。うわ強強すぎるこれ。ちょっとでも別に値段が上がってるぐらいいいんだね。その客数少なくて済む分なんならいいかもしれないね。爆発じゃないもんな。うわやばいの来ましたねこれ。ぶっ壊れじゃない、もう完全な。あと1個あるらしいんですけど、なんか全然内容覚えてないんでないかもしれない。あ、これだね、ファンタワーだね。強風作って前方のモンスターを押し出す。まあ属性はちょっと無視して、敵とどめ22か。何がいいかな。小声の時間倍増かな。やば強いやー、あ、ちなみに電気が速度で炎が攻撃速度なんで、でこれ11じゃないから分かんないですけど、あとアーケインとかあるよね。アーケインクリティカルとかなのかな。範囲が何かあんのかな。アーケインでも範囲ってイメージもないよね。氷もありますけど何が上がるんだろう。ちょっと全然持ってなくて試すこともできないですけど、こうかな。いやー、こんなぶっ壊れが来ていいんですかって感じを。ちょっとボムタワー、てか使ってなかった。でもこれは3つ、これが新しいやつね。いや、スクラップタンクに消されてるわ。もうボム高いし高いし弱いし、いや弱くはないか、生かせないからね。これってあれだよね、下から入れる、ん、下から入れるのか、下からこうやって入れるのか。こう入れて上から出してやる感じで、こう真ん中置いてブワッブワッブワッってやってエンディングですね。ってなるとまずここのまっすぐ残した方がいいんですよね、本来は。まあ、それ本来ですから。これもう3マス置ける、ここ。あ、置けるね置けました。とりあえずどう守ろっかな。1枚引いた方がいいんじゃないかな。お、ナイス。さあ、それか、それまた違くないですかってとこで。欲しいは欲しいけど、なんならさ、でもここに置くかも決まってもないか。ここにこの形が最高じゃない、三角さん。まあまだはめないですね。とりあえずここ埋まってるんで、とりあえずこうしとくか。最初っていつもどうしてんだろうね、困ってます。
最初いつもどうしてるかも覚えてるんで困ってます。まあ、スタンつけるか。ここもつける。まあ、回収できますからね。気軽につけたらいいと思うんですけど。あと、ここを埋めたらとりあえずやりやすくなるかな。回しね。うわ、危ない。危ね。まあ、回復あるからいいですけどね。アリがつきますから。これ高くつくぜ。こうかな。ここも塞ぐんでこうかな。あ、そうか。まあ、そっから入っても全然いいんですけど。埋めといて。その海で、今、後でこれも外せますからね。で、ここを入れるとして、まあ一応ここの形作ろうと思ってますからね。で、ここを入り口どんで、ああまあそれでいいか。ここ爆弾行きたいですけどね。まあ空の後でもいい。いやでもウェーブそんなないな。思ったよりですね。ドローンで守ろうとしますか。ファンちょっと置いてみたい。こっち側かな。ここ1マスあれば。あ、こことかもいけますね。ファンダメージはないので、で凍らせるわけでもなさそうだよね。取るものがなかったと。超ドローンなんだけど。よし。困ってます。あ、スピードアップね。ファンかな。これかな。うーん、パトロールだ。アーマーブレイカーだ。ここで火ダメ増やす。いいね。アーマーブレイカー各地に置いてさ、もうドドドンよ。重複はしないんでね。各地に置いて常にアーマーブレイクしていくと。スタンもいいかもね。鬱陶しいと思います。エナジーのやつは、これじゃないよね。よし。準備できたらもう3よ。スタンバイ。セッツ。まあ、これいいかな。まあ、範囲広がれば、ほぼ全域なんで、こうとか作ってもいいよね。始めちゃいますか。あーでもこれ置きたいな。これ高くすんのよろしくない。戦闘には使えなそうなんですけど。こっち作るのはこのまっすぐのやつがいいんだよな。まあ、道なんてどうでもいいな。道なんてどうでもいいですから皆さん。彼がいます。一旦キンストームかな。一個超強化ってのも手ですよね。うい。これやっぱ強すぎるよな、これ。すごい楽しいもんだって、これ。スタンちょっと増やすか。これでいいや。いや、コインハンターつけれるよね。これで稼いでもうぶち込んで。違うとこにこいつにつけるようなカード置いといて、強奪すればいいんですよ。最終的に。うわぁ、これかな。コインハンター重要だよね。コインマスとか。キルショット。アーマーブレイカー。まあ、言うてここありますか。始まりに過ぎないんでね。
これ守れるか守る気ありますか今。こう、こう行きたいのか。こう行きたいか、人によるかな。こうか、一応、あ、こうかな。一応、まあ、これが。すんげえ空いてます。で、ファンガーのチョコもったいないですかね。ちょっと待って、もう一回引きます。何でもいいんで置いて。これ、こういうことでしょ？そうだよね。わ、高え。高えよ、これやるにしては。これ、これダメージあんの？ちなみに。ダメージ、1はあるんだよね、確かね。確定のダメージがいいのかな？そうなると。2秒に1回毒を撒き散らす。やけど、こうやけどで嫌じゃん。めちゃくちゃだね。どうしよっかな。ファイヤーボール、ファイヤーボールの攻撃値、悩んでます。なんかいっぱいあるなと。毒、まあ一旦誰か預けとくって言ってもありますけど、入れよう。爆発ね。こうこういう風にしと、あーダメか。こうか、まあ、強化して、まず強化しようかな。ランダムな強化カード、言うて強化カード別にあるんですよね。それよりこっちの方がマイナスもなくなるし、広がるし。まず強化するか。あとこの風ね、いい風が吹いてるんだ。遅くなんでしょこれで。遅くなって燃えんじゃないの、違うの。毒で良さそうじゃん。わかんないこれが正解かがわかんなすぎる。燃やしてんのかな。ハイボールにしよっかな。別に何でもいいからね、正直。何でもいいのでついてればいいかなと。ここはまあでも風いらないもんね。うん、ないね。大好きな大好きな大好きなコインハンターがいっぱいお食べ。君の力だけで勝つんだ。いらないかな。めっちゃ余ってるコインハンターが欲しい。コインマスあってもいいのか。それが欲しくてしょうがない。いける？これこいつしかない。ずっと一本でやってますけど、強いけどやっぱちょっと足んないですね。強い。お食べ。ダメージいいのさ。マスもっとね、なんか1マスを強化してとか、そういうのでもっともっと確実にいけたら面白いな。もう全部これに入れよう。売ったろうかなこいつらまあでもそんなお金にならないか。強い。一発よ一発。そこ入ったら終わりだもんね。まあ、そこ入ったらもう打つからもうそれでいいよね。ここぐらいが最後かな。ね。
爆発ちゃん。これがちなみに発動しなさそうで分かんないですね。あ、来た。フロソノバ。フロソノバ行っちゃおうかなと思うけど。ルート作ろうとしてきたせいでね。三が。ないっすね。まあ、いらないのかな、三なんて。普通に撃てんのか、これ。どんぐらいでも。どうですか、止まってなそうじゃない。まずディフェンスのとこ乗せたいよね、その上で。ディフェンスタイルとかの上に乗せて範囲とかちょっとつけば。いや、さっき超えたいけどな、275。さっき超えてないかな。アーマー下げてくれたら、だってさ948。やば、これちょっと。さあ、新タワーのね、圧倒的な火力見たわけで、ちょっとこちらやってみようかなと。まあ、ボス戦はね、いつもやってるんで、まあちょっとこっちが気になるかなと。今のを引っ提げてね、まあ一応全部試してたんで、あの、風のやつはちょっとそんなにわかんないですけど、あの先やってもあんまわかんないんで、とりあえずね、ここで行ってみましょう。キャラクターというかタワーですね。とんでもないの見つけちゃったんで、これがエンドレスなんだよね。霧の墓場。バトルの報酬を防衛の強化に回しながら食い止めろ。おー、あ、最初。まあ、つららかな。そもそもさっきのがゲットできるかまあわかんないですからね。でもこれそうなるとね、配置超重要だね。あそこそこあって、囲んでって、これちなみにさ、ブロックっていうのは？全パターンくらいあんのか。あの、なんか引っ掛けるやつがないね。さっき使ってた。あと1マスとかがないか。だからこうやってね、作って、はめてって。そうね。まずこれでいいかな。ここに関してもですね、こういう風にさ、誘導して。いや、これだ。最初やりすぎるなんかちょっと怖いな。どうなるか分かんないですもんね。ちょっと届かない。つららしかないしな、しかも。なんかやりづらいな。どうしよっかなっていうのはあるよね。つららで固めるにしてはなかなか厳しいしね。ウェーブなんか10から難しくなるみたいです。で、キャラクターはねないので、さっきみたいに永続的な強化はないから、あ、でもつららあるからいいね、これお金とつらら。まあ次かな。何が引けるんだろう。いや、さっきの来ないとね、ちょっとやめてきた甲斐がないんで。困っちゃう。ただただデータを消しただけですから。続ければよかったなってなっちゃうんで。まあまあまあ、あること信じますか。簡単に作っちゃっていいのかな。どんな難しさか分かんないからね。チェックメイトつらら。これはダメージじゃない？でも早い方がいいかな。打てるようにしようか。で、まあ、ここ悪くはないですけど、別に送りもそんなないよね。無理してね。で、ちょ、前の方に毒とか置いてこようか。このままだと絶対負けるぞ。つららだけですから。あれ？あれで塞げたのかな？あ、ぽいか。だからここめっちゃ前に攻撃強化タイルあるんで。うん。あ、よいしょ。なるほど。
お、ランダムラリック2つ受け取る。フィールド上にある全ての他の攻撃範囲が狭くなる。各ラウンド開始1枚追加。溶岩ファタイル。レリックか。何か分かんなくない？レリックだと。まあ、行くか。15個の書いてある。やだよね。アーケインダメージ受けたモンスター次のキレイ、ダメージで 20% の追加アーケインダメージ。あ、サイコロのやつ。あ、じゃあこれあれか、属性があればのやつか。くー、これは失敗かな失敗しちゃったかな。これ消せますけど、あ、もっと道を作ろうみたいなとか。いやー、もうでも正直さっきのリューフェイスがあるかどうかしかもう気にしないんで、ね、どうでもいいですね、もうね。HP 一番高い敵に毒つけてもらって。そうなんだよな。毒でいいんかなちなみにキャノンでもいいんですけど、行ってキャノンかな。ここで使い果たしましたね。死にかけを削る。レリックの割には強くないよね。あ、ホラーマスク行こうか。待て、これでもさ消えるんだよな。そうだよな、さっきの感覚だから。そういえばそう、消えるんだもんね。忘れたけど、そっかそっか。お、あんじゃない。毒かな。あ、毒をつけつつやればいいね。途中の道全く作ってないですけどあ、タオテが増えなかったんですけど。そんな話と違うじゃない。ちょっと、こういう形一応作ってるけど、大きめのやつを置けるようにね、こうやってやってますけど、何も来ないんですよね。困ってます。いつも通り困ってます。進行中毒ダメ、体力高い敵。もう一応毒つけた方がいいわけでしょ。飛車影が一番いいんですけどね。まあでも全部来るから、なんか形作んないといけない。これ血色？ちょっとそう、何もないんで。うちは何もないんです。タワーがこれしかないんです。ここいっぱいかけておくだけだね。お、あー、ボム来た。ボムかけるか、ボムに道とか何にも作ってないけど、なんならこことか一番ボム合わないね。一番ボム合わないですけど、でも来たってことは来るわけでしょ。つまり何言ってんの話ですけどね。ここでボムにかける、この重いよ。まっすぐにします。まっすぐに最低6だっけ。あれ 6だっけ、何マスだっけ、わかんないのか。
大きくなって16なんで8かな、わかんないけど。んー、じゃあこう変えちゃダメなのか。まっすぐ、ただひたすらまっすぐってなると、じゃあこっち側ちょっと作り変えるか。あの、他増えましたね。ん、それダメなの。うん、でもちょっと何も置けないしな。引こうかな。え、これさ、使いたくない、まっすぐ用に。え、でもこうかな。他ないもんね、言うて、その、2マスとか。3マスもないしな。こうかな。爆弾専用だね。大砲と、毒。しょうがないじゃないかと。ああ、いいかな、いいのかな。結構無理なんじゃね。無理なんじゃね説ありますけど、いけますか。コラマスク入った。早めに来たらできそうな気もするよね。あ、終わった。ありたいですね。撃って、撃つしかない。ダメージ見て、ダメージ。679か。どうだろうな。悪くはないのかな。あ、隣だった弾のやつ来た。宝箱2つ。最後に使ったタワーが次のラウンドの間使用禁止5ラウンド。レリックいらないからいいよ、あげるよ。ああ、いらない。ああ、一番欲しかったやつ消えたんだけど、欲しかったというか人だったやつが。ひどすぎる。こいつ何やってないね。あ、こいつか。よし、一歩前進。これ大丈夫大丈夫。これ売る。こんな増やしてもさ、何も起きないんじゃないかなって。どうしようかな。まっすぐはあるけど、横、例えばこうだよ。こう直角に直角に行くようなイメージか、やるならね。こうとかね、こうよ、絞って、ここです、ここで。炎でこだわってる必要ないんで、毒でいっかな。触れた瞬間爆発するか、ちょっと検討ですね。本当にそれがいいのかどうか。死にかけにかける。まあ毒も関係なくなったもんね。いいか、おけんじゃん、おけんじゃん。だいたいもう。あ、でも S、 あ、そんなじゃない、いい感じじゃない。なんだら、いや、ダメ、使っちゃダメな。前線はね、大砲で後方にツララタワー。一応形を作っといてよかったかな。これも変えちゃおう。まあ、まだいいか。いやー、痛いね、さっきのダメージが。
あ、スターホールじゃん。これ強かったけど弱体化されてるはずだよね。まああればいいかなくらいの。スターホール3、あ、これあれか、シンプル三角3か。で、こう、次、ここの形作りましょう。で、どうしよっか。まあ、こう、まずこうだね、しっかり。まあ、これ、しっかりここ、ここね。で、ここの、公開ティアだから。あ、これ、あ、一本化の方がいいかな。一本化されるの、それ何でもいいや。で、ここのルートね。塞ぐ、いやー、どうしようかな。もう別にいいか。ここまでいいとして。スターホールはそもそも置けないですね。大砲をちょっと増や、あ、これちょっともったいないな。ここ消してもいいな。あ、あぶねー。めちゃくちゃ危ない。ちょっと待ってね。こっちの方がいい。あ、ね、ダメか。この形ね。その形のタワーあると助かるんだけどな。あ、間違えた。間違えた。そこはいらない。ここかな。これいいか。こちらもちょっと毒欲しいですね。危ねえ。いや、もう無理だわ。無理無理無理。毒のやつ別にないし。ないしね。あったらまた別なんだけど、なくなっちゃったしな、唯一。唯一消えてた時が消えるっていうね、神のおぼし飯をいただきまして。進行状況トップじゃ立ち行かなくなるよ、絶対。やるしかないね。で、それはダメよ、もう。いやー、倒せるか、倒せるか、倒さないと終わる、倒さないと終わる、終わっちゃう、危ねえ。終わんじゃん、じゃん、ちょっと待って、終わっちゃう。倒して。よし、危ねえ。あいつのおさじ加減みたいになったけど、今。毒付与した際、ここへ効果。これだね。助かったー。これちょっとさ、遠くしよっか。ほんとあると思うんですけど。後方がね。これちょっとな、置いちゃうと道がやりづらくなっちゃうと思うんだよね。ここタワーの可能性あるからな。引いた方が良さそうかな。ちょうどね、ちょうど何も起きないですね。いや、その形が嫌なんだよな。まっすぐでやらせてもらってるんですけど。ここを打ってさ、スターホリック相当最後だな、これ。この辺置けないもんね、まだね。で、これを置くと、ちなみにダメなんだよね。範囲的に言うと、これが、打った方がいいわけか。で、範囲だけだよね。なら、この辺別にいらないよね。ここら辺は行ってもいいか。で、まとめてやってるぞ、まとめて壊されて、結局、ドゥンですけど。スターホール。ランダムじゃなくトップを狙う。クリティカル攻撃速度、ランダム特性64ためだね。終わった、これ終わったわ。
スターホール、いや、まだスターホール強いな。スターホール弱くなったと思ったんですけど、めっちゃ強かったんで。めっちゃ強いとはいっぱいあるね。これスターホール、いや、無理か。この、こいつを倒せないかな。いけそう、いけそう。1体でも入ったら終わっちゃうので、終わりそうです。倒せないねそいつね。あ、それないっす、それないっす。助かるか助からないか。助からない。ちょっと新タワー欲しいんですけど、どうしても欲しいんですよね。どうしても新しいタワーで行きたいんですよ。さっきの新タワーでさ、それで貸したいだけなんです。今それ以外どうでもいいんですけど、これどこでも、ちょっとさっきさ、こっからすぐ来ての1本でやられすぎてたよね。ぐるっと回していくべきでしょ、これって。どっから入ってくるか問題じゃないのかな。それこそちゃんと道を作ろう。逆か、あー、甘いですね。じゃあ、いやー、近いな。まあ、こうだな。よし。ルートを作ります。私がルートを作る羽目になるとはね、このゲームで。思っても見なかったですけど、そんなことがあるなんて。さっきのタワーをくれただ。それだけです。うちが欲しいのは。おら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 。ブーン。終わりそうですね。で、こう、まあ、おー、まあ、つららかな。つららしかないじゃないと。とりあえず、上側だよね。もうちょい行って、こっから上側かな。あー、まあまあそういう感じかな。ちょっと分厚いですけど、終わったね。ゼロ。これ絶対さ、前出した方がいいよな。絶対前出した方がいいよなと思いながらね。あ、フロストいいね。フロスタワー。攻撃速度 15% 上がる。凍結ファイタイル。100コイン。攻撃範囲。攻撃範囲広がる。永久的にモンスター全員の移動速度が上がる。うわー。つら。これかな。まあ、これは頑張ればなんとかなるもんね。努力の問題なんで。1マス死んじゃうのやだな。こういう感じね。だからここら辺にこうやって置いとけば、ね、形的にはいいと思うんですけど、一旦こうするか。いや、こう行きたいわけでしょ。だこっちなのかこっちなのかだよね、通り道が。こうなのかこうなのか。そもそもそこまで行けるのか。これで作ったコンパクトであるかな。こうやってこううまくちょっと、まあでも4マスって持ってる。5マスか持ってんの。あれ5マスだよね。1、2、3、4、5。宝箱があんま落ちないからこうでいいか。早く来てほしいな。ランダムなんだもんな、絶対。一応お金残しとくか。レリックもないし。これはもうあんま関係ないんで。行った方がいいかもしれない。でももっと早くやればよかった。値段が下がってきますから。さあ、モンスターチャージ効果発動時残りの HP の10パップの電気ダメージを与える。5秒に1回。
まあこれですね、電気いっぱいありますから、まあ、これぐるっと回したときに使えると信じよう。このねマスね、1マスがないとそれうまく機能しないしな。こうしたら後ちょっとでかすぎるよね。これ別に意味ないしな。こうとかこうからのこうよ。いやータワー来てくれもう。あのタワーでただ無双したいだけなのよ、環境破壊のやつで。強化する、そろそろ。ターゲットかダメージ攻撃速度、もうダメージ攻撃速度でいいんじゃないの。アーケンストーム、ファイアボール、アーケンストーム、クロスとはまあいい感じかな。もう一個前にね欲しいかな。さあドリラー、あんま分かんないんだよね、あんま分かんないからいいや。理由しょうもないですけど、これをこう無理しておくのやだな。こう、あ、分厚くなりますけど、なんていうの、タワー置きやすくなるようだね。で氷触れちゃうとダメだもんね、氷触れて置いて次置けないだけか。すぐ置けばいいんだよね。範囲、もうやるならこれ範囲かな。ってなるとちょっと重複もありか。ありというか、しても、ね、不思議ではないのかなと。ちょっと多めに置いとかないとさ、潰されるよね。どうせ潰されるか。一旦店に置いとこうかな。そんな強かったか、ちょっと。今のからするとチャージから抜けられないんで、結局電気でありますね。で前のやつは、まあちょっと先に置くとね、さっきおかしくなったんで、最終的に行けたらいいなくらいの。ああいうのきついね。起きやすいの、こっか。いやでも、早いか。価値があるな、これには。来てくんないかな。今すぐちょうだい。お、受けるダメージ、ああ、こっから、さっきこの辺からめっちゃ食らってたよね。属性強化でランダムに出てくる。ランダムブロックいつが凍結する。凍結だと今あるやつ5個でしょ。そんな、これ致命的、宝箱よりかこっちの方が良くないですか。でも、まあ、どこにあるか分かんないのか。出現するだから。宝箱かな。まあ、どうせ来たら死ぬと思うんですよ。これ道とか作りやすく。ああ、炎死んでますね。起きやすくもないしな、あれ。うわー。やだー。うわー、ちょっと、これかな。まずルートねー。これかな。回して3マス、これとかでいいかもね。そうすると、ちょっとここ使えないか。こうとかね、
遠くならライトニングとかになっちゃうかな。カヤメフロスト、うん、もっと広がる前提で両方つららでいいか。炎とこれなんか期待しておいとくか。道にはあんまつかないと思うんで。でこうとかね。これはルートじゃなくて、ここいいの出てきたら置けるよっていうところで置かせていただいて、これちょっとね、まあでも置けるも222とかになるんで、置けないからすぐに、しゃあないか。ミサイル、炎ミサイルあったよね。あーかな。これはちょっと来てくれれば一気に変わるね。何かが。これがいいな。まあフロスター置いとくか。これ範囲上げればこの2つで機能するはず。おお、炎ね。ちょっと一旦保留しとくか、持っといて。食らえないからさ。あれに頼るしかないの、うちは。あ、ブロックいいね。キルショット。よし。こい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 。あーきついな。ガブガブの方が強いんじゃない？これってどうなんだろう。まあ、電気。チャージ、まあチャージうちねチャージありますから。ただ多分チャージで、ね、溜まってると思うんだよね。ガブしちゃうか。まあ、HP ゾーンなんで。ガブっちゃって。ガブっちゃいる場所は結構あると思うんでね。ガブガブはでもブロックとか関係ないか。あ、でもここならここも噛めるもんね。でブロック止まんない、噛めるよね。ダメージプラス20、攻撃時噛みついた対象の動きを 70% 低下させ、マイプ 10% のダメージ3回、ダメージが毒属性になり、追加ダメージが対象の残り HP の 40% になる。それでは75。まあ遅くしてかな。ここは残り HP の 40% なんで、この折り返しで使う必要ないからね。で、あの噛みつき HP 高いになるか、そうした方がいいか。あ、じゃあちょっと違うかな。ちょっと止まんないで噛みつける。いいや。でここもガブれるよね。バフはちょくちょく死んでますけど、まあ、しゃあないかなと。つららじを各地に配置して行こう。それそれ打ってつららで打つわけじゃないけど、なんか他がないからな、打つ。なんかするやつがないから。炎困っちゃうんだよね。まあこれこれでいいや。パワフルショット。ハンターっつってもね、誰なんだろう。どれが倒してるか分かんないな。あんまない。つららでよかったか。どのつららかも分かんないし、ね、まあ、いけます、いけます。ここ毒に、いや、まあ、全部、いいか。
噛みつき遅くする。あーちょっと待って、今ね使わずに1個待って 10% の方が良かったね。還元ミスかな。燃気タンがやけど自体のモンスター攻撃した際にやけど効果延長。炎がありましたか、うちには。命令無視するけど攻撃速度上がるよと。これめちゃくちゃにならない、大丈夫。やけどっちだろう。毒状態のモンスター電気ダメージを受けたら毒ダメージの間隔が3秒の間倍になるよと。毒ダメージもチャージの効果自体多分いいかな。てかうちからすると氷しか与えてなくて、これいけるかな。やけどであんのこれ。炎はあるけどさ。でこうね。あれこうか。ちょっとここ太めに作っとくか。こうしたいけどできないね。まあ何も変わんないしな別に。いやでも止めらんないか。あれもここの骨があるから道的にはいけんのか。こうやってね。うん、ダメか。ああいいねいいね。でここはこうとかね。いや大丈夫、見ててください。よし、こうなんです。ガブガブが入る理由もないよね。あれガブガブ入んなら例えばここでこうとか早めてもな。まあここのガブガブあれか、毒にするか。これ無駄にでかいんだよな。であっち飛び出る必要もないしな。まあこれか。形上合いますね。こうできないしな。うん、まあ取っときますかね。ガブガブ増やし、電気普通にやってますえらく普通にやってますね。チャージいいならこれバラせばいいのか。もうでも噛みつきしっかり増やしてラインをね整えたい。うわこれいけんの。やばくねこの量。まあ、さっきの大砲ならこんなんまとめてどんなのやないのかな、強すぎて。まあ、強すぎてないならね追加しちゃいけないですから。マップは強化せんでいいや。分散結構させて中央なら安全なんで、そう簡単には抜かれないかなっていう。お金使わず耐えよう。ガブガブ減すぎると遠距離がないからミサイルしか今ないのか頼るのが。どっかでも行ってこういうとこね止まっちゃうんで、真面目にいろんな方から撃たないといけないんだな。いろんな角度、スナイパーですよ。投げな同じようなもんなんで。クリティカル、ブロックコール、レリック、雲の大群。レリック運ゲーだよね。さっき欲しいやつ取れたけど消えちゃったしな。あクリティカルの方がいいんじゃないかな。ああまあそこ転びでいいんじゃない。最悪ね溶かせますし、一旦起きたきゃ溶かすんで別に。どうしよっかな。ミサイル分散させようかなと思うんですけど、
ここにミサイル撃とうか。あ、スナイパーでいいか。まあ、だいぶ撃てますし。命中時小爆発。一旦小爆発かな。スナイパーでいけんじゃない？このゲームって。ね。結局。小賢しいことしてますけど。ここさ、せっかく噛みつくんだから。電気ね。戦闘中。ここにスナイパーか。こっちが良かったかな。オーバーチャージ。ダメージはもう戻ったんだよね。きついな、俺いけるこんなん。金取っといてる余裕ないけど。うわ入った。うわもうそこ、うわ来てんね。もうあと一発で終わるんですけど。やば。あー終わったな。終わりましたね。あー大丈夫か。ウェーブ級いるかもわかんない。進行軸トップなんで、まあ、勝手にね徹底的を狙うはずではあるんですけど。幽霊が入ってたね。どんどんね進行軸トップを狙うスナイパーがあってもいいけど難しいよね。タワーの動作不良の時間効果半減させる。これっしょ。さあ今だいぶいかれましたね。タワーは来ず。別にやんなくてもいいや。もうこうだ。あとフロストターあんま置いてないかな。まあ当たんないか。で、まあ、こういいよ、こっちゃ、あ、でも、速攻スナイパーいただこっかな。で、こうぐるー、こっちか。こういうイメージかな。ってなると、解除して。ガブガブか。スナイパー進行状況トップ撃つ。これ一番前の敵に与えて受けるダメージを増やしてこれ倒すみたいな。スナイパー守護神たちがいて、あともうつららとかなのかな。この辺範囲上げるか。最後ダメージかな。かも増やすか。よし。まあ一体入れば終わるよ。一体入れたら終わるんで、もう気が楽だね。あれこう投げられた。ちょっとあれ盾置こう、盾。盾置いといて止めよう。まあもう終わったから。あ1回復。よし。ダーン。コインハンター HP 一番高いって絶対刺さんないから、こういうとこだよね。
つも刺さるか分かりませんが、やけど起きてるのかな。一応炎はありますけど、火炎放射とかじゃないから頻度終わってると思うんだよね。うわ、ちょっとあれやばいやばいやばい、これまずいよ。地獄のような時間でも半減してるからね。あれ倒せんか。ターゲットじゃないんだろうな、あの爆発するときって HP もう減ってるんでね。爆発する敵を狙うみたいなやつがないとダメだよね。1枚引いとくか。よし、もう1枚。あー、いいか。いや、引いても全然そんなお金使わないから。おいおいおい、来ないんかいと。それ電気マンじゃん、ただのただの電気マンじゃない。これはあ、シンプル3マスか。シンプル3マスでこういう感じね。置く意味あんのかな。これ強かったっけ、この速度、秒プラ 10%、 雷撃を受けたモンスタークリティカルヒットを受ける確率が10秒の間 50% 増える。はい、あ、チャージ、いやー、こっちかな、まあ、お金はありますからね。で、10ウェーブからめっちゃ難しくなるらしいんでね。さて書いてあった、あー、そう、それ氷のやつか。あいつどうでもいいよ、道を作りたいだけさ。こういうの使わないのもったいないよな全く使おうとしないですけど。アンロック、これさ、こっち雷の意味ないか。止められるしな、どうせ上に雷がいいかな。スナイパー置いといて、まあ、HP 高い敵小爆破かな。無礼で、やでもいいや、ここは置かないでいいや。こうだね。まあ、一応氷置いといて止めていこうと。つららはもうだいぶ置いたんでね、まあ多分どこ行ってもこの辺まで来たら一応だと思うんですけど、ガブガブがちょっとあんまいらなかったかもしれないかな。ミサイルちょっと置いてないけど、ミサイルもありっちゃりな気がするんだよね。進行直トップ雷、進行直トップ、まあまあ当たる進行直トップなんで、まあまあまあ、こことこことか思うかな。まだ早いか。いやー、なんかあのざわめきが来た時かな、使うのって。やっていてる場合じゃないかもしれない。終わりそう。これ。せめてダメージとか。あ、でも終わった。くぅ、てか来ない。来ない来ない。もうやめよう。さあ、今回新タワー来まして、ちょっとね、エンドレスモードも。やってみよう。ちょっと新ターでやってみたかったですけど、あるのかがちょっとわかんないですね。選べないので。まあ、運ゲーかな。運ゲーとも道、マップ同じなんでね。道作るところはちゃんと、エンバードの迷路作りですけど、まあ、新キャラと新タワーはね、そういった迷路から解放されるような強さだったんですけど、まあ、ぶっ壊れ級でしたよね。あれ、使え
たら多分終わっちゃうと思うんですよね。あれ使えたら多分このゲーム終わっちゃうんで、今んとこね。先ほどのタンク安いしね、安くてただ乗せていけば強くなるもんね。いやちょっとあれまた使いたいですけど、今のとこのモードでやってないんでね、ちょっと違うので、ちょキャラクター変えようかな。強化で強いとはいえ、なんかシンプルにいっぱいタワー入れていく方が面白いと思うんで、うん、あれまあコインハンターつけっぱなしできるの大きいよね。コインタイルのとこ乗せない限りは。ちょっとまあまたちょマップ変えてやってみようかな。それこそね、氷とかありますし、ちょっとね前に試してなかった新エンドレスモードと新しいね要素、まあ順番逆ですけど、ちょっとやっていきました。